このチャンネルは保護猫の魅力を発信し、里親様を探すお手伝いをしています。最後までごゆっくりご覧ください。皆さんこんにちは、猫兄さんです。今回の動画はジオラマ食堂のやんちゃな子猫、食事の時間は戦場だったということでですね、今はニャジラがねジオラマの中でくつろいでおるんですけれどもね、謎させてくれておりますよ。で上にはですねキャットステップがありましてね、くつろいでる子たちがいましたね。大人の猫ちゃんはねもうすでにご飯が終わったということでリラックスしておるんですけれどもね、この子はトムくんだね、遊んでおりますよ。じゃあ子猫ちゃんとも遊んでみようかな。もうちょいちょいしてるよ。でこのおもちゃというのがですね、猫兄さん手作りの将軍ですよ。ちょいちょいかわいいね。一匹だけなのかなと思ったら下にもいてるんですよね。かわいいやんか。あんまちょっと見切れてるな。で2匹同時で遊んでるっていう感じなんですけれどもね、靴下とても可愛いですけど、三毛猫ちゃんとねすごい似てるハチワレちゃんですよね、靴下猫ちゃんね。あ、3匹なってるけれども、飛び降りてきてくれましたよ。よじ登ってるやんか。あ、上に来た、またチャイチャイしてる。みんなめちゃくちゃ遊んでくれるわ。飛び降りるすごいね、やっぱさすが猫ちゃんね。子猫といえどもすごいですよね。まだ生後2ヶ月か3ヶ月ぐらいだと思うんですけれどもね。あ、また来た。あ、すごいな。カミカミしていて、このおもちゃ気に入ってくれた。すごいやんか。あ、飛びついた。すごいな。ねえ、なんかスパイダーマンみたいになっておりますよね。わあ、うわ、来てるよ、もう。もう一生懸命腕を伸ばしてくれておりますけれどもね。かわいすぎ。ねえ、隣の部屋にもいましたよ、子猫ちゃん。チャトラさんとかも可愛いでしょ。わ、すごいすごい。あー、みんなやんちゃさんだね。で、これね、ご飯前ということでね、みんな活発なんですよね。早くご飯くれとも言いながらもね、おもちゃで遊んでくれるんですよ。今回のお店は、大阪寺田町駅付近にある保護猫カフェジオラマ食堂さんです。もうジオラマと猫のね、コラボレーションっていうのが楽しいですよね。まだ力強い声なんですよ。かわいいね。もうスタッフさんもね、今準備に大忙しって感じなんですよね。もうやんちゃな子猫ちゃんがね、お腹空かせてるのでね。でも結構遊んでくれてるね。かわいすぎるぜ、みんな。ね、ご飯できてきましたよね。もう準備ももうできたかな、整ってきたかな。あ、もうちょっと時間かかるようなんで、もうちょっと遊んでおこうかな。じゃあこの長毛さんすごい可愛いんですよね。あ、ちょいちょいしないか。あら、ポテト倒れた。あらららら、らちょっとこの子足腰弱いのかもしれないですね。まだやんちゃに暴れてるよ。ご飯も楽しみやね。おもちゃもいいか、どっちがいいかな。でもご飯やろね、やっぱね。あ、ご飯できた。よかったよかった。みんな食べれるよ。8匹の子猫ちゃんがね、一度にね、食べるっていうのはすごいな。あ、来た来た。続々と来ますよね。あ、食べてる猫ちゃんは癒されるわ、本当に。もうみんなカメラを構えてね、それはシャッターチャンスですよね。黒猫ちゃんが多いね。あ、三毛猫さんとハチワレちゃんが来ましたよ。あと1匹かな。順番にね連れてきてくれておるんですけれどもね。もうご飯食べてるのでね、顔は下を向いてるんですけれども、それでも可愛いですよね。もう癒しの時間やで。でみんなお行儀よく食べてるんですよね。でジオラマの中ではね、電車が動いてましたよ。この動いてる音もいいですよね。楽しいわ。あ、ちょっと入り乱れてきたかな。三毛猫ちゃんが他の子を奪っちゃいましたよね。あら、取り返すかな。返してよとかで、お、取り返したと思ったら、あ、お、移動したよ。あ、分かってるかな。あ、分からなかった。教えてもらってね、食べておるんですけれどもね。いや、面白いな猫ちゃんは。隣の子のは気になるんだね、やっぱり。あ、この子もね、移動しちゃっておりますけれども、
でもね、隣の方がね、なかなか激しかったんですよね。先ほどの方がだいぶね、おとなしかったんですけれどもね、もうチャトラさんとか食いしん坊さんがいっぱいいてるんですよね、こちらね。この耳だけちょっと茶色くなってる子とかもね、すごい食いしん坊さんでね、同じお皿の食べたりとかしてるでしょ。いやー、すごいわ。ね、食べるんが早いんでしょうね、この子たちね。もうがっついておりますからね。で、僕もちょうだいよとかって言ってね、もうほとんどね、ご飯もなくなってるんですけれども、このトム君がちょっと遊んでましたね。うん、かわいい。で、ここからですね、かなり戦場になっていくんですよね。もうね、すごいですよね、この子たちは。もう少しでも残ってるところにね、ご飯行っちゃうっていうね。僕もちょうだいよとかって言って一緒に食べておるんですけど、うわうわ、4匹ですよ。ということでね、もうスタッフさんが見るに見かねてね、追加発注なんですよね、ご飯ね。いやー、それでも集まっていますね。これはすごいな。さあ、今からご飯投入されましたよ。来るかな。ご飯くれーとなっておりますけれどもね。みんなあるよ、向こうに、向こうにあるよって言ってるんですけれどもね。あ、来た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 、いいじゃないの、分かってるね、うん、来てくれたね。いやー、ほんとかわいいわ。あ、踏んでるよ、お皿。お皿踏んでるよ。お、大人猫が何事かって見に来ましたね。まあ、こんだけね、入り乱れてたら気になりますよね。全然隣に入れたのにね。はい、食べてくれた。なかなか激しいでしょ、今回ね。奪い合いしなくてもね、あげるんだけどね。ね、面白いわ。やっぱりね、チャトラさんいっちゃいますね。ぐいぐい来るね。あ、もう残り少ないか。もう見てるだけで楽しいでしょ。ご飯の時間もね、戦場なんですけれども、こんだけ可愛い戦場はね、いつまでも見てられますよね。うん、嬉しくなるわ。もうご飯も残り少ないんですけれどもね、まだお腹空いてるかな。ね、チャトラさんとかも大きくなりそうですもんね。この白猫ちゃんもすごいな、さっきからね。で、最初のテーブルのね、猫ちゃんたちはもうすでにね、ご飯終わってるんですけれどもね、この子たちの食欲がそこを知らないんでね、まだ食べるわ。もうぼちぼち終わったかな。で、この今お皿に乗ってるのがなくなるとね、終わりだと思うんですけれども、名残惜しいか、みんな。もういっぱい食べてね、大きく育ってほしいですよね。で、里親さんのところでね、もう幸せに暮らしてくれた、もう言うことなしやなっていう、また思いますわ。子猫の食事は本当に楽しかった。皆様いかがだったでしょうか。みんなとっても可愛かったですよね。これからも猫ちゃんの可愛い動画、癒しの動画配信していきますので、チャンネル登録や高評価よろしくお願いいたします。はい、今日の動画は以上です。保護猫カフェジオラマ食堂さんでした。